違うやん。もうさ、違う。今日のこの子がくれたショートあげたらもうさ、こいつくしゃみとゲップしかしてない。こいつもくしゃみとゲップと大声しか出してないやつ。汚いって。なあ、そんなんでええんか。もっとほら、可愛いとことかあるやろ。僕にも。事実じゃ。もっと可愛いとことかあると思うねんけどな。ないんかな。